つぐろ白原の女の子ちゃんです。この子も3ヶ月で入ってきたんですけど、もう今朝晩2回の撮影になりました。で、来週からケージに入れてペレットを練習していこうと思います。とってもべっぴんさんのベタ慣れつぐろちゃんです。ピントが合わない。どうかな。れれれれ。よし、じゃあこっちに行ってみようかね。よし、はい、はい、はい、ピーピーちゃんもうすぐ差し入れの時間です。夜の。がついたな、ついたな。赤ちゃんです。まだまだ赤ちゃんです。ピーピー、はい、ピーピー。ね、はい、じゃあ、はい、ステップアップも練習してごらん。よし、はい、上手に乗れました。いいかいいか。ふっくらとっても可愛い女の子ちゃんです。